スタイルのいい女子は、同性だけでなく異性をも、引きつけるもの。特に男性にとって、自分の理想にぴったりの体型の、女子は、他の子に比べてより魅力的なはず。では一体男性は、どんな体が好きなの？というわけで今回は社会人男性に、いい体してるな、と、思う女性芸能人を、一人教えてもらいました。あなたが、いい体してるな、と、思う女性芸能人を、一人教えてください。第1位、壇蜜、9.7%。第2位、綾瀬はるか、7.1%。第3位、長澤まさみ、5.8%。第4位、藤原紀香、4.5%。第4位、上戸彩、4.5%。第4位、深田恭子、4.5%。第1位、壇蜜。やはりエッチなお姉さんという売り出し方は、それなりのものがある。色っぽい、30歳情報、IT 技術職、セクシーな衣装を、していることが多いのでいい体しているように、見える。29歳情報、IT 技術職。1位は近年、多くの男性を魅了している壇蜜さん。仕事柄体のラインを強調するような服を、多く着ているだけに、思わず見とれてしまうようですね。今までにはあまりいなかったタイプの、女性芸能人なだけに、女子にも憧れる人が多そうです。第2位、綾瀬はるか。色白で、少しむっちりしているところがたまらないから、27歳学校、教育関連事務系専門職、スタイルはいいし、何を着ても似合うから、31歳ホテル、旅行、アミューズメント販売職、サービス系、2位は女優として人気の、綾瀬はるかさん。おっとりとした印象に色白で、柔らかそうな肌が、色っぽいですよね。どんな服を着ても似合う印象があるので、やはりスタイルの良さが関係しているのかも。第3位、長澤まさみ。ドラマで綺麗な足を見せていたので、26歳人材派遣、人材紹介クリエイティブ職、痩せすぎてなくて、とにかくスタイルがいい。32歳印刷、紙パルプ営業職。3位は連日映画やドラマに、引っ張りだこの女優、長澤まさみさん。色っぽいヒロイン役も多くこなしているだけあって、思わず見入ってしまう男性も、多いみたい。第4位藤原紀香、上戸彩、深田恭子、藤原紀香、年齢を、重ねてもグラマラスな体を、キープしている、31歳機械、精密機器技術職、上戸彩、あまり強調していないが、胸が大きくスタイルがいいため、26歳情報、IT 技術職、深田恭子、細すぎないで、巨乳で腕にも肉があるから、30歳食品、飲料技術職、3人ともに共通しているのが、胸の大きさ。やはり、男性にとって女子の、胸、は、魅力的なものなんですよね。いかがでしたか？今話題の女性芸能人から人気の、女優さんまで多くの名前が挙がりましたね。皆さんも、自分が理想とする女性芸能人の、体型を目指して、日々ケアに励み、男性を引きつける魅力的なボディを、手に入れてくださいね。スタイルのいい女子は、同性だけでなく異性をも、引きつけるもの。特に男性にとって、自分の理想にぴったりの体型の、女子は、他の子に比べてより魅力的なはず。では一体男性は、どんな体が好きなの？というわけで今回は社会人男性に、いい体しているな、と、思う女性芸能人を、一人教えてもらいました。あなたが、いい体しているな、と、思う女性芸能人を、一人教えてください。第1位、壇蜜、9.7%。第2位、綾瀬はるか、7.1%。第3位、長澤まさみ、5.8%。第4位、藤原紀香、4.5%。第4位、上戸彩、4.5%。第4位、深田恭子。